せーの、こんにちは南條さん。すごくいい。こんにちは、南條佳乃です。絶賛発売中のアルバムライブアライフのことを引き続き宣伝していくために期間限定でラジオ番組をお送りしています。それがこのこんにちは南條さんです。そんな中、今日お聞きいただいたタイトルコールは、もうだいぶ昔の話に感じてきましたね。アコースティックライブツアーボリューム1 47分の17、私から会いに行きます。6月16日に神戸のハーバースタジオで収録したものでした。兵庫チン、ごちんでしたね。兵庫の皆さんは、すごい品がよく、ラジオ聞いてくださっていたので、品のある感じのキャラクターにしようということで、ただ私が品のあるキャラクターをやるには少し力が足りないんじゃないかと思いまして、品があるうちの周りのスタッフ誰かなって思ったら、メイクの檜山ちゃんかなって言ってね、ステージに上がってもらって、ちょっとこんにちは南條さんって言ってもらっていいって言ったら、今これで言うんですかみたいな、って言ってごめんなさい、急に本当の無茶振りをしてって思ったんですけどね。それを聞いて兵庫の皆さんと一緒に言ってもらった感じでしたけどね。すごく品の良い会場で、最後まで楽しくね、やれた記憶があります。ありがとうございました。そんなわけで、これからの約30分間最後までお付き合いください。こんにちは南條さん、チリヌロアカのユウです。ソケンさんからまだプレステ4をもらっておりません。南條さんからも一言お願いします。私もください。私はいらないや、持ってるから。だから私からも一言ソケンさんに言ってくださいって意味でしょ。だからそこに私もくださいって乗っかってみようかなと思って。今日の街のご挨拶はバンドチリヌルオワカでギター&ボーカルを務めるユウさんでした。すごい、かわいいな、かわいいしかっこいいしすごいな。去年ファイナルファンタジー14のサウンドディレクターのソケン正義さんが率いるバンドザ・プライマルズのツアーにゲストボーカルで参加していたユウさん、私も一方的にねずっと見ていましたから、ツアーも2カ所行けたんだったかな。私プライマルズのライブブルーレイも出ていて、それも見てましたからね。すごいな、ユウさんからもらってありがとうございます。ソケンさんが PS4 をくれるという話だったんですけど、ツアーのねライブ中の MC の中でそんな話になぜかなっていて、なんですけど、まだもらっていないようですね。でも私からもって言われても何の権限もありませんね。詳しくは発売中のザ・プライマルズのライブブルーレイを見てみてください。いやー、しかし、なんか自腹でプレステ4をプレゼントする経緯になる流れはすごい恐怖すら感じましたね。自腹切んなきゃいけないんだこの界隈、会社界隈って思ってびっくりしました。頑張ってください。改めましてこんにちは南條佳乃です。さて、アルバムライブアライフが発売になって1週間が経ちましたが、なんとウィークリーオリコンチャート第9位いただきました。ありがとうございます皆さんね、ありがとうございました。そんな7月24日発売日当日はですね、朝というかお昼からメンジョルの発売記念当日メンジョルのをして、あとお店さん回りをさせていただきまして、夜はインスタライブで開封式をやって、インスタライブも途中で私のスマホが熱を持ちすぎて、初めて見る画面、温度計の画面がなんか出てきて熱すぎますスマホがみたいなで切れちゃったんで、ちょっとそこの部分のアーカイブを残したりできなかったんですけどね。
まあ割と忙しめな一日にさせてもらいました。お便りもいただいているので紹介したいと思います。お名前金沙さん、南條さんこんにちは。こんにちは。ライブアライフをゲットしました。ありがとうございます。今回はライブ音源が CD に収録されているのでメモパツアーを思い出すとともに行けなかった場所の公演の歌も聴けて、もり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 盛りだくさんな内容でした。しかもプレイヤーがなくても聴けるコンテンツもついていて、プレイパスですね、外出中でも聴けるし見れるという点も嬉しかったです。そして今日アニメート秋葉原店に行ってエレベーターに乗ったら南條さんの声が聞こえてきて、私の CD は5回ですと言われてとても驚きました。驚きましたか。私の CD は5回ですって言って5回に行ってくれた人がいるといいけどな。ね、ありがとうございます。続きまして新潟県のももこさんからいただきました。こんにちは南條さん。こんにちは。アルバムの発売おめでとうございます。ありがとうございます。先日アニメートで調べのキャラソンと一緒にライブアライフ購入したのですが、 CD を入れる透明のビニールをお付けしますかと聞かれたのでお願いしますと言ったところ、アルバムの方は分厚いので入らないかもしれません、ご了承くださいと。N の箱には負けたけどやっぱり分厚いんだなと思わずレジで笑ってしまいました。ちなみにやはりビニールには入らなかったです。大ボリュームのアルバム、これから楽しみたいと思います。素敵なアルバムをありがとうございます。ありがとうございます。そういえばあったね、そういう CD を入れるための透明の CD サイズの袋あったわ。私もかつてそういうの入れてたかな。もらうだけもらって最後まで入れてましたっけね。私のことだから信用がなりませんけどもね。え、分厚いアルバムを今年も出せてよかったな。ありがとうございます。じゃあ続きまして、岡山県の猫2匹さんからいただきました。こんにちは南條さん。こんにちは。アルバムライブアライフ発売おめでとうございます。ありがとうございます。発売日にバースデーライブで予約したアルバムを取りに行きました。うん、ありがとうございます。そしてアニメートのレジ横には南條さんのサインが、思わず大量に写真を撮ってしまいました。アニメート岡山のポスターはこんにちはのちを間違えたのを頑張ってちにしたのではないですか笑い。桃太郎可愛かったです。なんか一個ぐらいあったかもしれないな、そんな強引に戻したね、バレちゃったかな。でもそこだ、それよりも桃太郎だからね。サイン何枚だったかな、何枚だっけ、何枚書きましたっけね。サインね、130ちょっと140弱ぐらい書かせてもらったんですけど、まあ、アニメートさんが今回ポスターチャックをしてくれるっていうので、まあ、いろんな店舗さんに書かせてもらったんですけど、まあ、中には気まぐれでイラスト、いや落書きをさせてもらった店舗さんもあってね、その中の一つでしたね。岡山ありがとうございます。こんにちはの地を間違えようとしていたかもしれないかもしれないけど、結果的に間違ってなかったと思います。続きまして、北海道のゆかりさん、ライブアライフ発売おめでとうございます。ありがとうございます。今日は一つ気になることがありメールを送りました。ライブアライフを購入するために函館のアニメートに行きました。南條さんのサイン入りポスターを見て感激、さらに横に書いてあったカニのイラストに癒されてきました。帰宅後撮影した写真を見ながら、北海道といえばカニだからカニのイラストだったんだろうなと考えていました。でもふと、函館といえばカニよりイカが有名なんだけど、なんでカニだったんだろうと疑問が浮かびました。カニさんは可愛かったです。そしてライブアライフをじっくり楽しんで聞こうと思います。答えは書いてありますね。北海道だからカニだった、それだけです函館といえばカニよりイカっていう情報は私には知らなかったですね。ちなみに初の落書きイラストが函館のポスターですね。そこで函館北海道じゃん、カニ描いちゃおうって言って始まったがばっかりに、サインなかなか終わりませんでした、ね、水戸とかは肛門様を描かせてもらって、水戸納豆かなとか言ってたけど、納豆描かれてもなんか喜ばない説があるらしいですよって聞いてじゃあ肛門様かなって言って
写真を見ながらこんな感じだろうかつって書いたりしてたからね、余計なというかその部分のそういう時間が割と多めなねサイン書きの時間でしたけど。じゃあ続きまして、東京都の水島マックスさんからいただきました。アルバムライバーライフ発売おめでとうございます。ありがとうございます。私はフラゲ日の午前中に受け取り、それからずっと見て聞いていっぱい楽しませてもらってます。ありがとうございます。中でも一番気に入っているのはブルーレイディスクに収録されたメモパ静岡公演の映像で、まさかの南條さんのすっぴんで始まるという衝撃的な編集に私は動揺を隠しきれませんでしたが、ライブが始まる前の緊張感から思い出のいっぱい詰まったライブ中の熱い模様はもちろん、ライブ後の南條さんの達成感に満ちた表情までしっかりと収録されていたので、改めて大切なあの日の余韻に浸ることができました。そんな達成感に満ちた表情とかしてた私してたのかな。ちなみに私が一番好きなシーンはオープニングでステージに飛び出す直前の舞台裏の南條さんの表情です。舞台を演じる直前の緊張感が伝わってきて、本編の映像を見るのにも気合が入りますね。本当に素敵な作品をありがとうございました。これからも大切に見させていただきます。PS 渋谷と秋葉原の衣装展示を見に行ってきました。メモパの衣装をあんな近くで見られてすごく良かったです。ありがとうございます。水島マックスさん、ちなみに渋谷での衣装展示はもう終了していまして、秋葉原の衣装展示店舗さんが秋葉原のアニメート秋葉原本館さんにて、衣装展示してくださっています。これがね8月の4日まで、もう少しで終わっちゃいますけど、もう少しで終わっちゃうのでぜひ見に行ってください。ちなみに、アンコールの衣装も飾ってあるんだけど、そのねアンコール衣装のつなぎ着てる方かな、あのつなぎね、私が店舗周りでお店さん行かせてもらった時に私自ら着直させてきたっていうか、結び方こうじゃないかなみたいなのでね、私自ら監修してきましたのでギュッギュッて結んだりねしてきたので、それもよかったら見てみてください。あ、見たからといって何がわかるわけじゃないですけど、ちなみにこの水島マックスさん写真撮って送ってくれてるんですけど、これは私監修後の写真ですねなんかねパネル展示とかもしてあって、すごく見応えがあるコーナーを展開してくださっていましたので、ぜひそちらも楽しんできていただければと思います。じゃあ続きまして、愛知県のゆうりさん、ありがとうございます。こんにちは南條さん、アルバムライバーライフ発売おめでとうございます。ようやく聞いて見終わりました。新曲を含めた6曲とライブ CD4 枚、そしてライブ映像、メモパツアーを追体験できたような気持ちで、1年前のことなのに懐かしい気持ちになりました。特に静岡公演は唯一ツアーの中で参加できなかった公演だったので、音源でも映像でも楽しめてとても嬉しいです。濃厚で大ボリュームのアルバム、本当にありがとうございます。発売日当日はメンジュルノが開催され、私自身初めてリアルタイムで参加できたので思い出に残る一日になりました。これから新曲たちとも仲良くしていけるようたくさん聴いていきます。ありがとうございます。メンジュルノね、メンジュルの麺が来なくてやべえやべえって思っていたんですけど、メンジュルの、そうね、メンジュルの久々にやったけど、メンジュルのやりながら皆さんの麺の写真を見て食べてると、本当に今自分が何を食べてるか味が分からなくなる何味の麺を食べてるか分からなくなるから、メンジュルの開催中は、まあ、なんか麺を食べたいって思いながら違うものを食べてたとしても、写真を見てれば麺を食べてるような気持ちになれるかもしれないって思いましたね。まあ久々の開催でトレンドにも入ってて、最終的にどこまで行ったのかな、わかんないけどね、ありがとうございました。じゃあ続きまして、こちら、こんにちは南條さん、こんにちは。私は今壁全面で DVD ライブ映像が見られるカラオケに来て、ニューアルバムライブアライフのライブ映像鑑賞会をしてます。壁に大きな南條さん、最高です、眼福です。
会場入りからステージ裏まで見せてくださりありがとうございます。メモリーズアパートメントの衣装がたまらなく好きです。実際に市川公園にも行かせていただいたのですが、アパートの形をしたセットから南條さんが飛び出してくるところ、ステージ裏であんな感じでスタンバイしていたんだと思うと、ステージに立っている南條さんもステージに立つ前の南條さんも両方好きが溢れました。中略略されてる今回ライブ映像が収録されているということで、これを聞いたらライブに来ている気持ちになります。音の一つ一つや会場の皆さんの声だったり、南條さんの息遣いまで聞けちゃうなんて、 CD で聞く音とはまた別のライブの生感をいつでも聞けるなんて贅沢すぎます。4公演ライブに参加した気分になります。オリジナル CD に入っている曲すべて南條さんが作詞をされたということで、歌詞カードをじっくり見ながら聴かせていただきました。それぞれ曲のイメージの色があって、赤のアンチットがお気に入り曲になりました。こんな盛りだくさんで大満足のアルバム、なかなか出会えたことないです。ライブ音源なんてファンからしたら宝物です。南條さんと同じ時間を過ごして、言葉一つ一つも逃したくない瞬間がたくさん詰まっているライブですもん。素敵なアルバムありがとうございます。これからもいっぱいいっぱい聴きます。ということで、ルーチェトゥインクルウィンクレッド担当の深澤咲ちゃんからいただきました。まさかの咲ちゃんからお便りいただいちゃいましたね。今回咲ちゃんはアニバーサルさんでオリジナル特典も展開していたんですけど、それのモデルもね務めてくださって、でしかもなんかその時にいろんな小物も用意してくれてたんだけど、全部私物のうちのライブグッズリストバンドとか缶バッジとかなんかいろいろつけてくれたり身にまとってくれたりしていたんだけどね。さきちゃんは本当にねガチ勢、私のなんかビジネス的な尊敬してます先輩みたいなのじゃなくて、本当なんかね先輩っていうかなんかファンみたいな感じなっててね、とても面白いなと思っています。なんかこの中略のところには何が書いてあったんですか。あ、一曲一曲の細かい感想が、じゃあちょっとねお便りも後で皆さんのもね見させていただきたいと思います、ね、お便りもいっぱいいただきましてありがとうございました、これからもアルバムライブライフ引き続き楽しんでいただければなと思います。といったところで一曲お届けしたいと思います。アルバムライブアライフのライブ CD1 に収録されています、南條佳乃で大好き。揺らめく
こんにちは、南條さん。こんにちは。アルバムの曲聴きながら試験勉強してます、頑張って。お名前、高梁さんからいただきました。ライバーライフ発売日から本格的な試験が始まるため、マジで新曲やライブ音源を聴きながら勉強しています。曲の方に気を取られて集中力が切れそうでしたが、これも耐える試験だと思って頑張っています。かっこ笑い。大丈夫？かっこ笑いとか言ってる場合で大丈夫なの？いやー、頑張ってくださいね、試験。ありがとうございます。もう終わっているかな？どうだろうかね。この番組ではこのように番組をお聞きのあなたからのご挨拶をお待ちしています。スマホなどで収録したこんにちは南條さんのご挨拶をどんどん送ってきてください。メールの宛先は番組のエンディングで。さあ、それではこちらのコーナー行ってみましょう。カラーオブライフ。大絶賛発売中のアルバムライブアライフのオリジナル CD には、君の隣私の場所と新曲5曲が収録されています。この5つの新曲はイメージカラーとモチーフになっている感情が組み込まれていまして、赤は燃える、熱い情熱、青同調シンクロ、黄色共感、警戒楽しい、緑癒し、ピンク可愛いといった感じになっています。そこで番組をお聞きのあなたから今紹介したような感情に出会った時のエピソードを送っていただいています。たくさんメールいただいてますが、今日はピンク紹介したいと思います。青森県のシュルリさん。高校の文化祭の伝統で 2,3 年生は女装コンテストがあります。いいね、そういう学校嫌いじゃない、楽しそうだな。女装をした男子が寸劇やダンスを披露し、女らしさを競います。私たちのクラスは6クラス中3位でしたが、女子で作ったホタテ貝のビキニなどを着て必死に踊る男子は可愛かったですやらされてんね長く細い足や抜群のスタイルで可愛さ、女らしさは私たちを上回っていました。そうなんだよね、男子さ、なんだろう、スカートとか履くとさ、足のラインがさ、女の子より綺麗だったりする場合があるよね。まあ毛が生えちゃってたりするけど、でもなんか適度にこう締まってたりとか、こう太もものこう隙間的なものとか、写真だけ見たら男落とせるよみたいな足をしている男子もいたりしますよね。私がね、学生の時はね、男の子たちがモームスさんのラブレボリューション21を体操服と、あとその日のために皆さん坊主にして踊ってましたね。一生懸命でしたね、あれも。なんかすごい、そこだけ記憶に残っているけどいやー、楽しそうなイベントですね。で、これがピンクってことかそっかい、まあ、ありがとうございます。確かに可愛いね、きっとね。大阪府のとしちゃんさん。私の家では猫を1匹飼っています。野良猫から飼い始めて2年半ぐらいが経ち、最近になって仕事に行くときは玄関まで見送ってくれるようになりました。ピンクだね、それ。その姿がとっても可愛くて、今日も1日頑張ろうという気持ちになれます。ただずっと座って私を見つめてくるので、仕事に行きたくなくなる日もしばしば。帰りはたまに迎えに来てくれるんですが、私の姿を見るとすごい勢いで走って逃げるんですそのツンデレ具合にもキュンキュンしてしまいます。これはいいピンクだな。一緒に遊びたいんじゃないですか、そのすごい勢いで走って逃げるのは。追いかけてこいよって言ってるパターンもなきにしもあらず。どうかね。まあでもどの道ピンクですね。続きまして、大阪府のカパコさん。私の妹は今5歳なのですが、君の隣私の場所が大好きで、この曲をかけてると必ずやってきて隣で踊り始めます。わあ、どんな踊りをあの曲で踊ってくれるんだろうか。最初から最後まで自分で振り付けを考えたらしく、ところどころに猫っぽい動きで入っていて、なかなか面白いです。すごいな。いつもは生意気な妹も、こういう時は可愛くピンクだなと思いました。
その動画を欲しいですね。これがきっかけでダンサーさんとかになっちゃったりすることもあったりするのかな。すごいね、センスが。毎回適当な踊りじゃないんだね。すごくない？自分で振り考えて一曲まるまるやったことなんて、私35年生きてるけど一回もないよすごいな妹さん。じゃあ続きまして、千葉県のひなりんさんからいただきました。昔からツンデレな行動が多い父親の話です。私は数年前、大学進学を機に九州の実家を離れ関東に引っ越してきました。そこから急に、あ、今度出張で東京行くからと、年に何回も何回も東京に来るようになった父親。今までそんなに出張あったっけと思っていたところ、母親から、実はお父さんね、ああ、もうまた出張で東京行かなきゃだよって文句言いながら、嬉しそうにご飯屋さん調べまくってるわよとこっそり報告が。どうやら私に会いたいがために積極的に東京出張を引き受けているようです。そんな父親に対して可愛いなとピンクな気持ちになりました。いい話だ、いい話だね。うちもこの間親が来て掃除祭りを開催したんですけど、まあ、掃除祭りと言いながら片付け祭りだったんですけどなんかね、片付けをしないとそんなところの掃除までできないよっていう感じだったんだけど、しきりにね、うちのお父ちゃんがね、掃除をしたがってたんだよね。窓を拭きたいとかいろいろ言ってて、もう無理だよ、そんなとこまで行かないよみたいな話をしてたんだけど、今朝私が起きると同時に母親から LINE が入ってきて、お父さんね、もう次あんたち家に行くときにあそこ掃除しなきゃ、あれ持ってかなきゃ、これ持ってかなきゃってすごい気合入ってたんだよっていうの、私は寝ぼけ眼に見て、そうだったんだ、ちょっと怒っちゃって悪かったなって思いましたお父さん、どこのお父さんもそんな感じかもしれないですね。ありがとうございました。こんな風にあなたが日常で出会った5色のエピソードお待ちしています。メールの宛先は番組のエンディングで。それではここでもう一曲、ピンクがモチーフになっているこの曲です。アルバムライブアライフから南條佳乃で君との音色。こんにちは、南條さん。今週のアナウンス。ニューアルバムライブアライフが発売中。新曲とライブ音源が入った CD5 枚組の通常版と、ライブ映像がついた初回限定版のブルーレイ版と DVD 版、計3つの形態で販売されております。ぜひ CD ショップでお手に取ってみてくださいませ。
さらに NBC ユニバーサル公式オンラインショップアニバーサルでは、このアルバムのオリジナル T シャツ付き限定商品も販売されています。ブルーレイ付きの初回限定版がネイビーの T シャツ、 DVD 付きの初回限定版がホワイトの T シャツとなっています。数量限定生産で残りわずかとのことですので、まだ注文していない方はお早めに。そんなアルバムの発売を記念した特製色紙サイン会イベントも決定しています。8月17日土曜日が東京都内某所、8月24日土曜日が大阪市内某所、8月25日日曜日が名古屋市内某所となっています。応募締め切りは本日必着でしたが、ちゃんと応募してくださっているでしょうか。こちらもお楽しみに。すべての情報の詳細につきましては、南條さんのファンクラブご近所るの友の会のホームページや NBC ユニバーサルの公式ホームページをご覧ください。以上、今週のアナウンスでした。こんにちは南條さん。してきました。こんにちは南條さん。記念すべき第12回目の配信、いかがだったでしょうか。先ほどお便りで紹介した、エレベーターに乗ったら私の CD5 階ですって言っていたお便りありましたけど、正解は5階ではなく6階であったそうです。ですので、ぜひぜひ衣装展示も含めて遊びに行ってみてください。で早いものでもう8月に突入していくんですね。今年もいよいよ終わろうとしていますね。もう8月まで来たら終わりみたいな感じがちょっとありますけど、あとあれだ、7月の末から、私が吹き替えで出演しているペット2も公開されていますので、ぜひそちらも夏休みを使って見に行ってみてください。よろしくお願いします。すごい面白かったです。あとあれですね、特製色紙サイン会も開催されますね。こちらもお楽しみに。そんなこんなで番組ではあなたのメールをお待ちしています。ライブの感想、あなたの日常で起きた出来事、そしてこんにちは南條さんのご挨拶の音声ファイル、そして5つの色と感情にまつわるお便りはカラーオブライフまで。引き続きアルバムの感想もお待ちしています。メールアドレスは南條アトマーク響き-radio.jp です。響きラジオステーションの番組配信ページにはメールフォームもありますので、ぜひそちらもご利用ください。それでは来週水曜日また元気にお会いしましょう。ここまでのお相手は南條佳乃でした。またね。